すごい顔認識赤ちゃんって出る。起きてる起きてる。失礼します。あ、どうぞ。手を向けて背中ポンポン。そうやね、ここにそうやね、腕入れて。なんか可愛い。おとなしい。今出ました？出てないか。なんかちょっとちっちゃいふんってしたんだ。空気が出た感じ。もっとゲーって言ってる時はあるんですよ。まあでも絶対出るとは限らないんだけど。ブフって言ってる。